はい、ファスティングマイスターのカズです。動画をご覧いただきありがとうございます。はい、本日もですね、ファスティングにご興味があるあなたにですね、ファスティングに関するヒントだったりアイデアをお伝えできればと思います。はい、本日ですね、私はファスティング回復食2日目をですね迎えることができました。はい、ファスティング昨日はですね1日目で、宿便を出してですね、はい、お粥をですねちびちび食べていました。はい、胃がですねすごくちっちゃくなってしまうのと、味覚がリセットされるので、もう無味ですね、ほぼ無味ですね。昆布だしとちょっと梅干しをこう潰したようなお粥ですね、お湯っていうんですかね、ドロドロのお湯チピチピ食べてですね、すごく食べることのですねありがたみを感じながら過ごしていました。はい、今日はですね2日目になるので、ちょっと味の薄めのお味噌汁と、あとお粥ですね、はい、お粥を取るような形になります。はい、今日もですね、仕事結構忙しいです。お昼にちょっと1時間だけお昼の時間をですね作って、食事の時間を確保しながらですねやっていきたいと思っています。で、今日はですね何のお話をさせていただくかというとですね、ファスティングの回復食は何日間必要ですかっていうような質問もですねよくいただきますので、それに対してお答えできればと思います。私ファスティング回復食2日目なので、ちょっとリアルなお話をできればと思います。はい、まずですねファスティング回復食がなぜ必要なのかっていうところもお伝えしなくてはいけないんですけども、ファスティングをすることによって、腸内環境がこうリセットされるわけですね。で、さらに宿便が出ることによって、もう腸の中がもう真っさらな状態ですね、チャラな状態です。はい、悪い良い関係なく、もうチャラな状態になりますから、そこからですね腸内環境を良くしていきたいじゃないですか。良くしていきたいっていうところで、まずですねすっきり大根で昆布だしを取るっていうことはすごく意義があってですね、すっきり大根で腸内環境、腸をですねもうクレンジングとか大掃除するわけですね。大掃除して、昆布だしに含まれるグルタミン酸というのがですね、グルタミン酸、いわゆる旨味成分なんですけども、これがですね腸内細菌の餌になるので、腸内環境を良くしてあげるっていうまず機能があるんですね。で、そこからですね腸の中はですね、胃腸ですよね、胃腸が赤ちゃんの状態になると思ってください。赤ちゃんの状態になります。なので赤ちゃんの状態、赤ちゃんが急に消化にいいもの、消化に悪いものですね、消化に悪いものを食べたらどうなるかっていうと、体調崩してしまいますよね。なので徐々に消化にいいものから消化に悪いものというかですね、消化にいいものから順番に取っていって、普段の食事に戻すっていうような考え方を持っていただければと思います。はい、なのでやっぱりお粥だったりとか、お味噌汁だったりとか、あとは発酵食品だったりとかですね、そういったものですね、消化にいいもの、消化しやすいものからどんどん取っていくっていうことになるんですね。で、何日間必要かっていうところなんですけども、3日間、私は3日間確保してくださいねっていうふうにはお伝えしています。はい、1日目はですね、消化にいいものっていうところで、お粥、お湯だったりとか、味付けがですね、ほとんどなしの、お塩ちょっととかですね、あと梅干しだったりとか、あとだしですよね、そういったものの、お粥をちびちびいただいてください。で、あとですね2日目っていうのは味が薄いお味噌汁だったりとか、あとはですね、お粥ですよね。はい、で、あとはですね野菜の煮物とかもいいと思います。これも薄味にしていただいて、野菜の煮物とかもいいと思います。はい、あと1日目2日目に共通して、季節の果物とかはいいと思います。はい、今この動画を撮らせていただいているのが秋なので、秋の味覚ですよね。例えばですねリンゴとかもいいと思います。はい、季節の果物でしたら大丈夫です。でも冬の時期に夏の果物とかですね、例えば南国のバナナとか、そういったものを摂ると体が冷えやすくなりますから、それは注意してください。はい、なので間食にフルーツいただいても大丈夫です。はい、で3日目になると油が解禁になります。で、油が解禁になるんですけども、ここで注意していただきたいこと、体をですねオイル交換したと思ってください。ファスティングで脂肪燃焼しますから、悪い油を出していったんですね、悪い油を出していったわけですから、そこからはいい油を取っていただきたいんですよ。なので3日目の油っていうのはアマニ油ですよね。アマニ油、
まあ、甘煮油を取っていただきます。まあ、スプーン1杯くらいですね、を取っていただきます。これはですね、私がファスティングサポートさせていただく際にですね、お渡しさせていただくので、それをですね、スプーン1杯必ず取るようにしてください。で、悪い油っていうのはいわゆるですね、まあ、マーガリンとかそういったものはもう問題外としてですね、サラダ油とかそういったものは取らないように、もうそこからきっかけに取らないようにですね、油の話は他の動画でお話ししているんですけども、熱処理をするときはオリーブオイルか菜種油ですね。で、甘煮油を生で取るっていうところがですね、すごく大事になります。なので3日目の油解禁っていうのは、まだ炒め物とか揚げ物っていうのは避けた方がいいと思います。甘煮油を取ってくださいねっていうところになります。で、4日目からですね、全て解禁になります。はい、全て解禁です。まあ、お肉だったりお魚だったりですね、まあ、小麦粉だったりですね、そういったものは解禁になります。はい、なので1日目、2日目、3日目まではお肉とか魚とかですね、そういったものは卵とかですね、あと乳製品とかは避けていただいて、1日目おかゆ、2日目プラス味の薄い味噌汁で、3日目からは、油解禁。なので固めのご飯じゃなくて柔らかめのご飯とか、まあ、お味噌汁とかですね、まあ、野菜の煮物とかお漬物とかですね、あと甘煮油っていう風に取っていただくとすごくいいと思います。で、そこでですね、最後にお伝えしたいのが、やっぱり回復食すごく大事です。回復食本当に大事です。ファスティング終わった後、ファスティング大掃除した後にですね、土足でこう入って駆け回ってしまったら台無しですよね。なので回復食期間まだまだデトックス続きますから、なのでファスティング終わったら安心しないでですね、回復食期間大事に大事に使ってください。で、4日目以降から全て解禁っていうふうにはお伝えしたんですけども、せっかく綺麗にした体です。せっかく綺麗にした体ですから、そこからはできるだけ汚さないように、準備食の内容とまではいかなくても、やっぱり孫は優しいっていうものをですね、意識していただいて、できるだけ悪いものを入れない。悪いものを、例えばコンビニのパンを食べるんでしたら、ちゃんとしたですね、まあ、パン屋さんのちゃんとしたパン屋さんのパンを食べた方がいいんじゃないですかというふうに私はお話ししています。はい、まあ、外食する時もですね、チェーン店のファミリーレストランよりも、まあ、手作りの定食屋さんだったりとか、そういったところで食事した方がいいですよね。そういったところで、まあ、メリハリをつけてですね、過ごしていただくと、ファスティングが終わった後もですね、綺麗な体の状態維持できますから、そのような形でやっていただくといいと思います。はい、といったところで今日はですね、ファスティングの回復食は何日間必要ですかというような質問にお答えさせていただきました。もしですね、ファスティングにご興味があったりですね、ご質問があれば下にホームページのリンク貼っておきますので、ぜひですね、ご質問お問い合わせください。またですね、次回以降もファスティングに関するですね、ヒントだったりアイデアをお伝えできればと思いますので、本日ね、ぜひですね、 YouTube チャンネル登録していただいて、お見逃しないようにしていただければと思います。はい、では本日はこれで以上になります。動画をご覧いただきありがとうございました。